2017-18V プレミアリーグ女子、愛知県西尾市総合体育館で行われるデンソーエアリービーズ対トヨタ車体育シリーズの一戦をお送りしてまいります。朝日は開幕3試合で32得点、はい、まあ、ルーキー4人いるうちの唯一の大卒でメンバーにも入ってきています。筑波大学の出身です。2年目の村永選手が一つポイントになるかと思うんですが、はい、開幕3試合でこちらは30得点です。坂本がサーブ続いています。前に落としてくる、フェイント、リバウンド取ります。渡辺が上げて高橋、鍋屋、自ら打ちに行く。自分で拾って自分で決めてくれましたね。二段トス、フェイントを置いていきます。反応しています。さあデンソーチャンスボール、もう一度バックアタックからのフェイント、ネリマンのバックアタック、鍋屋が拾っています。坂本ストレート、今のラリーでストレートに打てるっていう、いやちょっと、いいですね。朝日のサーブ、坂木原のところに打っていってサービスエースです。やりベロの前でした。そうですね。村永のサーブ、クリスティアネ、決まった。25対19、第1セットホームの大きな声援を受けてデンソーが取りました。高橋が拾う、日金はライトから村永を使ってきました。速攻ブロックついています。出ました、荒木です。待ってましたね、はい、完全に読んでいたと思います、ここは村永が拾っています。バックアタック、ネリマン、石田がプッシュしていきます。村永が飛びつく、高橋のレシーブからつないでいきました。高橋が拾う、2、鈴木が上げています。坂木原、バックアタック、ネイマン、決まっています。25点目、第2セットはトヨタ車体が取り返しました。セットカウント1対1。バックアタック、13対9、石井のサーブ、荒木です。渡辺ブロック、鍋屋に出ました。渡辺、鍋屋打っていきます。しっかり溜めて打っていきました。日金のサーブ、崩してきています。坂本ブロック、荒木のブロックポイントです。石田のサーブ、村永が拾う、日金からネリマン、ブロックアウト。日金と抱き合って喜びます。マッチポイント、トヨタ車体。荒木のサーブ、鍋屋、田原からクリスティアネ、少し合いません。荒木が大事に上げて練馬に打っていく、最後の点を決めました練馬。セットカウント3対1、トヨタ車体クインシーズがデンソーエアリービーズを下しています。 We are stronger with them. もう本当にいい試合ができました。 We did a good job. Congratulations to my team. All of the players played so good today. Thank you. ありがとうございます。私たちの選手に本当に感謝したいと思います。ありがとうございました。